はい、こんにちは、くんです。こんにちは、くんです。今日は、バトル。おい、いいんじゃね、それで。やっといて。よろしく。はい、こんにちは、くんです。今日はこのゲームやっていきます。どん、はい、はい、あ、はい、こんにちは、くんです。今日やっていくゲームなんですけど、あ、そうだ、あれやるの忘れてた。はい、ということで、今日を、撮っていくゲームなんですけど、ワールドクロスサーガっていう風なゲームで、まあ、どういうゲームかについてね、解説しながら、ちょっと見ていきましょう。で、ゲームの内容なんですけど、まあ、こう闘技場っていうので今オンライン対戦してるんですね。で、ちょっと今レベル差はありすぎるんで、ちょっとまあ保護されるでしょうけど、まあ、ちょっと待ってください。で、まあ今、そもそも2対3っていう状況で、手前が私、奥が敵という、もう、いい感じな状況なんですけど、まあ3人目は後々。で、ここのさ、タイムテーブルみたいなのがあるでしょ。これ左から右に、こう、時が進行中なの。これのと、このタイムテーブルの中に、こう、自分たちのキャラクターの、こう、やることを入れてるので、1から進行してる。例えばこれだったら、4ターン目に、4ターン目と5ターン目に俺のキャラクターが攻撃できるっていう。で、この下のクロスカットインってやつなんだけど、これはどういうのかっていうと、ちょっとタンマーみたいなやつで敵の攻撃をなかったことができるんですよ。こうやって敵が攻撃に本当はしてたはずなんだけど、敵のターンを なかったことにするっていう、まあ、他のゲームにあんまりない仕様です。で、押されよる。で、自分のターンになったから、この攻撃。でも、相手もクロスカットインしてきたから、その攻撃をなかったことにされて、まあ、殺されるという風な感じなんですけど、まあ、ちょっと、レベルが足りないのと人が足んないの、足んないんで、ちょっとガチャっていきましょう。はい、ということで、まあ、まだね、編成をさっき見てもらえればわかるんだけど、まだ全然、ユニットがいないので、まあ、これね、この、こいつもね、そこまで強いキャラクターじゃなさそうなんで、ガチャってこっか。とりあえずガチャっていきましょう。はい、ウィーン。これってなんか超特レア、なんか10連ガチャするとレアが出るの確定らしい。あ、これレアじゃん。キャラクターかわいいね、エロくね。ということで、サマンサだって。もう一回召喚してみよっか。もう一回召喚してみよう。まだ金はあるし。あ、そっか、これ超特のやつはまだ1回しかできねえのか。2回限り。あ、250ちょっと高いね。普通にやるのは残り5日。こういう風にいろいろあるんだね。いろいろあるっぽいっすよ。ちょっと1日最大6回まで。あ、4時間待たないとこのガチャ の結構お得なガチャはできないって感じらしいっすね。なるほど。お、これができるじゃん。これやりましょう。これ武器か。あ、武器フェスなんだ。武器とまたガチャはまた別っぽいね。で、武器の結果はディフェンダーだって。で、編成で、デッキ編成。で、このキャラ入れて、これいいや。変更する。後ろは任せてね。いいですよ。防衛こいつにしとくか。あ、ここにしとこう、ここにしとこう。よし。で、これね、さっきは闘技場みたいなところでオンライン対戦ができたんですよ。これでオンライン対戦も、ちょ待って、デッキ編成変えよう。せっかくさっきやったのに。で、これでデッキを編成して、
行きますか。決定で、これ対戦相手がもし見つかんない時はオフラインバトルとかができるって感じなのよ。で、まあ、さっきね結構 ランク差があったからね、今回ちょっとできれば可能であればオフラインバトルがいいかな。オフラインバトルだったらそこまでランク差がないと俺は期待している。やりましょう。まだねユニットもそんなに持ってないし、やっと3人こっち味方で、さっきのね動画でさっきでも消したんで、うおー取られたな最初の方。相手の方が素早さが高いってことだろうな。敵全体に効果でスロー、敵一体に5ヒット攻撃、確率やけどスロー、じゃこれにしとくか。貫通 MP 回復、フェイス、セイント、敵一体命中率の高い攻撃、これにしよう。強くね、俺に闘技はまだ早かったか。回避までされてしまったぞこれちょっとね、僕に闘技は少し早かったって言ったけど、これ倍速でねあれできる。でクロスカットインっていうのやったら敵が攻撃中でも、まあ、割り込めるってことだね。そのままそのまま通り、これクロスカットインってやつやったらなんかこの時間帯カウンターみたいになって敵を逆に攻撃できるみたいな感じだね。ゼロダメージ、まだまだ俺にはちょっと足りなかったみたいな状況に行くのが、このなんか行ってあー今やったということらしいです。あーでも昇格ポイントがもう溜まったらしい。昇格戦ちょっと待ってね、昇格戦できるのこれ。技の威力が上がったね。で、まあまあ、あの闘技場はね最初は辛いんで、まあ、クエストの方からやっていく方がいいかもしれないですね。クエストはねそんなにですよ。次なる扉、行こう。まあ最初の方はそのクエストでレベルを上げて戦った方はいいかな。あとあと、あこれ槍タイプなんだサマンサって。さあ行こう。ウェーブ1の3、オート倍速、そう倍速があるとね割と速く終わる。ホームライト、あこっちの方が速いんだ。やっぱね攻撃力が高いと、攻撃力が、スパイさが高いと先に決定できるからその分有利なんだよね。即死だな。即死だ。俺ら即死だな。まあガチャしただけあるな。こいつらも即死だ。次はあれかな、ウェーブ3だから。あ、これボスか。するか。さすがにボスはこれ引っ張って殺せるんだよね。ああいやさすがに殺せねえ。あクロスカットインすればよかった。しまった。まあいいや、これで滅ぼそう。結構うざいな、生き残ってる。あー死んだ。まあこんな感じでですね、すごい早いな。見る間もなく終わってしまうんだけど、まあ、これでレベルをまず上げてからってことだろうね、闘技場は。ってことで、皆さんも、冒険者リフさんにしか申請しない。ぜひやってみてください。こういう時間制の、まあ、バトルとかって他のゲームにもあるんですけど、まあ、その中でもクロスカットインって言って、まあ、今のなしみたいなのができるっていう、タイプのゲームはあまりないので、ぜひやってみてもらえればと思います。ということで、くんでした。またね、バイバイ。